あと2000。はい、それでは、29人目です。蛇口ひねるさんです。という感じがします。さあ、じゃあ蛇口さん、はい、そうですね、まあ、この間ペルトモに関する約5000文字のブログ書いてました。今日もし僕が勝ったら追加で3000文字書いて、ペルトモが勝ったら5000文字書いて、でもしドローなんてことがあったら1万文字ぐらい書いてあることです、はい、ブログのタイトル何でしたっけ。ペルトモはずっとかっこいいです。恥ずかしいな。ぜひ読んでください。ちゃんとそこ恥ずかしいん。ペルトモと恥ずかしいんです。はい、じゃあペルトモさん一言。はい、そんなね、蛇口君に行くと、蛇口と、まあ蛇口は普通に強いかな。あんまり、でも怠慢ってそんなにないんで頑張ります。はい、行きましょう。それでは、ジャンルはこちらです。左のお題が大変な仕事、右がポエムです。どちらじゃ、ポエム、ポエム、ポエム、かしこまりました、はい、ポエムのお題、お題作成バラケツ、行きましょう。遊んでいるとポエミーな気持ちになるポエムスゴロクにありそうなマス。遊んでいるとポエミーな気持ちになるポエムスゴロスに、スゴロクにありそうなマス、はい、3分間スタート、はい。だいぶ舌が疲れてきた。まあまあ、長丁場ですね。ポエムがすごろくのまっすぐ。はい、行きます。ジャムシーネルさん。どこまでも進む。一回休み。休むの、ペトモさん。光ってマスからスタートして、途中で、さあ、光の差す方へっていう振り出しに戻るはずだ。トループしてる。やだな。いい意味で捉えたい言葉なんだけどな。そうですね、光に進むんだからね、ポジティブな感じでしょ。ポエミーな気持ちになるポエムスゴロクにありそうなます。はい、蛇口ネルさん、じゃあ行くよ。歌、歌か。サイコロはもう歌で、どう進むの。歌う、わしには分からん。全然行きましょう、テレトモさん。人生ゲームみたいにこう人のピンがあるんですけど、いろんな長さあってもどれも同じなんだなって思って。人はね、全部同じみたいな。残り1分30秒。はい、蛇口ひねるさん。人生ゲームみたいにストップのマスがあって一旦止まんなきゃいけない。その先に花が1個だけ咲いてる。いいなぁ。素敵だけよくわかんない。ペルトモさん。デイポエム台無しデッカちゃん。急に来やがって、急に来やがって、赤いコネクタイに沿ったおじさんがポエムとデッカちゃん完全に不一致。台無しでしたな。現実的なね、結構そうですね、ありますけどね。残り30秒。皆さん、序盤で銀融詩人になって、あ、給料日だ、くるくるくるってました。2が出て3000円かける6000円、あ、銀融詩人だ。残り20秒。ペンを置いてください。はい、じゃあ行きますね。ジャブさんから。後半の方が自分で自由に書くキャンパスになってる。不思議ですね。ペルトモさん。負けてしまった人、でも大丈夫、この紙を見てください。負けって書いてある。いやすぎる。あんな達筆な負けを終了。さあ、それでは一人を、ね、審査に参りましょう。
片方だけに拍手をお願いします。向かって左、ペルトモさんが良かった方拍手、右、矢口ひねるさんが良かった方それじゃないっすよ、ね、ありがとうおめでとうございます。じゃあ一言だけいただいてよろしいですか。勝ちましたが、またやろうワクワクしてんだよ。ダサいなダサいな、ずっとかっこいいといい書いてもらう、はい